どうもこんにちは、ちるこです。おつちるです、今日は決戦会エネル来てますので、こちらのマスターで行ってみたいと思います。行きましょう。はい、こちらの犬嵐博識パーティーですね、こちらで行ってみたいと思います。はい、行きましょう。はい、では行ってみたいと思います。まあね、エネル来てからまあだいぶ経ってるので、私はこんなパーティーで集会してますという感じですね。で、船はラブーンをね、やっぱり使ってます。いやー便利だな、もうずっとこれでいてほしい。で、このレリーはもう火力要因ですね。スキルは何も使わないです。他のねところ行ってみたんですよ。もう心が折れますね、いつもそうなんですけど。いやーね、イナナシ当たったし、これいけるでしょうと思ったんですけどね、なんかもう心が折れちゃいました。なのでもうずっとマスターばかり、周回してますね。なんですが、初日が全く落ちなくってですね、あれここってマスターって落ちないのかなって思うぐらい本当に落ちなかったんですよ。でも2日目にしてようやく落ち出して、いやちょっと不安になっちゃいましたね。これがなくなるまで普通に攻撃します。で、ナミが、防御してくれるので、まあ大丈夫だと思うんですけどね。それで防御します。はい。はい。では、ここがなくなったので、それで全員持続性で、でクマさんでスロットの影響を大きくしてイナラシ。はい、まあ大丈夫だと思うんですが、念のためもう一回。はい、こんな感じで、おー落ちたー、待っております。はい、皆さんはねきっと他のところでね待ってると思うんですが、私はここで、頑張ります。はい、まあね、ちょうどエースも出てきたことだしね、はい、ここで終わりにしたいと思います。チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。本日も最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。